横浜帰るぞえい、ということで今日から弾丸で横浜に帰ります。2日間だけ。はい。今日なんでこれを急に帰ることになったかというと、大悟が横浜に来てんだってさ。そういう理由。はい。なるほど。なんでちょっとまあちょこちょこカメラ回しながら Vlog を撮れたらいいなと思っております。ちょっと地元のいいところ伝えようぜ。そうね。うん。やっぱ横浜のホールとかも呼んでほしいし。そうね。ちょっとアピールしていこう。アピールしようか。うん。ちょっと行きましょうか。はい、ね。さあということで、大悟とですね、合流をしまして出発をして。もう3時間ぐらい、そうですね、4時間ぐらい運転してもらってまして、現在がですね秦野市、大悟くんありがとうございます。運転、どうですか、楽しみですか？そりゃ楽しみですよ。だいぶ前から行きたかったっすね。何が楽しみですか？とにかくラーメン飯。おー、いいですね。美味しいラーメンいっぱいありますから、そこをもう地元の人に紹介してもらいたいなと。あー、ぜひぜひ。どこが一番行きたいですか？いやー、やっぱ二郎行きたいですね。おお、二郎。本当ものの。なるほどなるほど、任せてください。ちょっとまあ考えますわ。はいはい。大悟くん、何ですかこれ？これ何ですか？あ、そっか。これ何ですか？正式に結婚しました。おめでとうございます。確かに。おめでとうございます。いや、ちょっとね動画で伝えたいなと思いまして、皆さんに。あ、確かに1年前ぐらいですもんね。はい。やっとちゃんと。よかったです。はい、ありがとうございます。で、なんかこれなくしそうになったんですか？そういえば席入れて指輪つけ始めて1週間後ぐらいにジムで気づくからと思ってポケット入れて家帰った時に、はい、なくしかけて、もう大慌てじゃあ、ということで大悟くんね、ここからですね僕たちの地元戸塚に行きまして、家系ラーメンを食べましょう。家系ラーメン、家系ラーメン好きでしょ？はい。でも満腹屋しか知らないんで僕なんですよね。はい。今回はですね、戸塚にある源泉ってお店に行きたいんですけれども、はい。もう大学生の頃とかにみんな死ぬほど食ったんで、地元の味、地元の味。吉村も食べたことあるんだよね、大学1回。ああ、1回だけありますね。どちらかというと多分満腹屋よりかも、どっちかにパラメーター行くならって感じだけどね。ああ、うん、美味しいんでぜひ。すする TV も来てるんで、おお、ちゃんと有名なところなんだ、はい、じゃあ目指しましょうか。はい、続きお願いします。はい。最悪な印象が。やばいね。いや、こんなことないよ、戸塚。普段やんちゃなやつもいるけど、あんなガッツリね。いや、ケイが悪かったかもしれない。ケイが悪かったかもしれない。そうか、そうか。だよ、別に普段こんな街じゃないか。戸塚。うん。ね、赤だよ。うん、別にそんな街じゃないから、そんな街じゃないから、俺らの地元は綺麗で、ね、綺麗でいい街だから、いい人たちいっぱいいるから。そうたまたまね、たまたま今奇跡が起こってるだけね。そうだよね。こんなことめったにないもんね。確かあそこでひったくりが起きたんだよ。あそこでね、あっちの裏側でね、戸塚のルパンが捕まってる。戸塚のルパン、あんま言ってやんのや、俺らの動画でさ。俺らの同級生ね。同級生とか言わんでいいから、マジで言わんでいいから。しかも大人になってね、関わりは持ってないですけど、もちろん。ということで大悟くん着きました、戸塚です。どうですか、戸塚。今のところ治安が悪いわ。いや、悪くないんだって。治安、やんちゃな人もいるけど、そりゃ悪くないんだって。じゃあちょっともう11時ぐらい、今夜の。そうですね。やっててよかった。さあ、ということで源泉ですね、懐かしい。さあ、ということで今源泉着です。源泉着きました。撮影許可をいただきまして、なんと撮らせていただけるというか、嬉しいですね。やっぱ地元のお店でこうやって撮れるっていうのが俺はちょっと嬉しいかも。そうなんだ。うん、そう。いや、嬉しいでしょ。嬉しくない？何その、まあまあみたいな。まあまあまあ嬉しいだろ。まあ、もっと嬉しいことがあるんですけど、うん、まあ、源泉ってルイボスティーと黒ウーロンが飲み放題なの。いや、絶対こっち。え、びっくりした。絶対こっちが勝ってるから。嬉しい。これ嬉しいね。これ嬉しいよ、めっちゃ嬉しいよ。嬉しい、ね、源泉しかないもん、だってルイボスティーも黒ウーロンだもん、飲み放題なの。2、300円取られるんですよ、ね、嬉しいね。嬉しい。いや、この嬉しさには勝てないな、俺は。大悟、何頼みました？全然全然醤油のスペシャル。6名さんは赤味噌。赤味噌のスペシャル。やっぱ赤味噌だよね。そうなんだ。いや、美味しいよ。うん、美味しい美味しい。俺らは食いすぎてるからさ。ああ、そうそう。でも赤味噌食べるんですか？違うの。
お前の想像してる赤味噌、八丁味噌あれが赤味噌だよ。違えよ、バカバカやろ、バカが。お前、ダコ殴りに引きずりますすね、あれ、クソまずい味噌言い過ぎです、言い過ぎです。あ、戸塚最強だろなあ、お前お前、もう八丁さんに餃子出してくれなくなるよ赤味噌はね、まあ赤い味噌なんですけど、まあ辛いんですよ。そう、辛い味噌が赤味噌、赤味噌、あ、そうなん、はい、これは辛い仲間はね、そっちが普通これ辛い仲間は、え、そっちが普通、そっちが普通ですよ。赤味噌ラーメンっつったよねってことで、じゃあ着丼を待ちましょうか。いや来ましたね、皆さん来ましたね。これよ、これが大悟くんのが、こちら、普通の、はい、醤油豚骨、はい、で私たちがその赤味噌ですね。だいぶ赤いですね。これがね、めっちゃうまいね。大悟くん、いっちゃってください。あー、うん、おいしい、おいしい、うまいです。おいしい、うれしいね。いや、それまでだ。うわどう、赤味噌、久々っしょ。点滴にして飲みたいわ。そんな食レポありません。そんな食レポありません。伝わるけどね。あ、うまっ。うめ。めちゃくちゃ落ち着く味だわ。帰ってきたって感じがする。だいぶさ、赤味噌食ってごらん。八丁味噌じゃないから。あー、うまっこんな味なんだ、うん、結構強いっすね。全然違う、うまっ。これ満腹屋でやったら流行るよ。もうあげないから、これのだから。また食べに行きますじゃあちょっとみんなでお食事を楽しみましょう、はい、いや美味しかった、美味しかった。あ、ちょっと1本もらっていいですか1本うまっ。ちょっと6面のお家行くか。はい、そうね、一回は見ときたいでしょ。まあ、動画でしか見たことない。だ見てたでしょ、昔から。見てました、見てました、うん、とりあえず俺がオープニングで爆注してるところの駐車場行こっかデレッデレッデレッデレレの時代、それの一個前、一番最初のオープニング、一番最初の。いや、もう見たくないんだよ、あの時の動画恥ずかしくて恥ずかしくて。そっか、俺がテスト勉強をサボって行ったパチ屋行ってみる。もう閉まっちゃってるんですけど桃太郎か、あっちって指さしたってことは、うん、画像出しときます、じゃあもう。どうも、こんばんは、お久しぶりです。何その頭、その頭一人で大悟、あー、お世話になってます。いいいいいい、すいません、6番のママです。はじめまして。ちょっとだけ上がってもいいですか。どうぞ。すいません、遅くに。あれ、え、こんな綺麗じゃなかったあれ全然違うんですよ。ちょっと懐かしめない感じだけど、あ、ちょっともう俺の思い出はなくなっちゃったもう綺麗になってますよ。ちょっと待ってね、これさ、1位これお姉ちゃんの部屋ね、お父さんとお母さんね、2位で3やん、普通お前の部屋6なんだけどお前の部屋6なんだけど6にされた、え、6にされたわ、部屋の番号。てか、てかマジで、はい、ってことで6面の部屋です、どうぞ。あ、ここはなんとなく面影っぽいわすばわ、懐かしい、この部屋、あ、落ち着くここですよ、大悟くん、ここで生まれました、僕たちは。なんかえ、何お母さんが今いないって言ってた。何が何知らない、知らない何か逃げちゃったね、人の名ダメなの。え、もう聞いてないんだけど言ってないんだけど何の猫、えアズ、えアズ、アズ気になるわ。ちょっと待って、アズ何知らない何生き物は何かな、猫、犬、猫なのかな、猫、犬、犬見つかるよ犬見つかる、うん、呼べば来る。ちょっとじゃあ六面君に、うん、あのアズ探しといて。ちょっと頑張って探すわ。みんなに明日帰るの。明日月曜か。明日までいるのこの人まずいっすかごめんなさい、ごめんなさい、ちょっと一日だけ連れてきちゃいました。一日だけお願いします。じゃ
おやすみなさい。ありがとうございます。また来ます。ちょっと俺の部屋面白いものないかね。ちょっと探すわ。ここら辺はなんだろうな。参考書とかか。参考書とかっすね。うわ、やばい、やばい。参考書見つけた。出ちゃうの雑誌。うわ、これやばいわ。これめちゃくちゃ読み込んでたわ。ねえ、これもう全部載ってたからな。これ暗記してうち行ってたわ。夏、あ、2016年でって。なんかあるかな。花田優斗くんのリコーダーだ。あ、プリクラ。プリクラはこれ熱いだろ。マーキュリーとソラチーと撮ったやつだ。ステッカーを貼れば貼るだけいいとされていた時代の MacBook だ。かわいいな。なんでもかんでも貼って。ブック。これやべえわ。やべえ。ちょうどディスキーダイスだけないんだけど。ゲインした俺。もしかして。使ってたな、過去の自分。ちょっと使いそうなカードだけ持って帰るわ。おはようございます。おはようございます。ということで、1日目ですか、今日が。そうですね、昨日が0日目なんで、はい、1日目、現在朝の、9時、今からですね、大学がどうしてもサウナに行きたいということなので、はい、いいサウナ紹介します。いやー、楽しみだな。今日サウナ2個ぐらい行く人だった。そうですね、せっかく来たんだったら。理想は行きたいところは何、うん、3、4個あるの本当は、うん、今から満天の湯というところに行きます。サカツ数が多かったんで、地元の方に愛されてる系の、はい、満天の湯はね、いいサウナですね。非常にいいサウナ。満天のようにね、まずは行きたいと思います。スモディ、スモディが行ったことあるから、これ映像して持ってきたの、わざわざ、うん、アカンパニーオン満天の湯成功。はい、満天の湯ですね。おー、めっちゃなんかいっぱいあるね、はい、ここすごくいいお店なんで行きましょうか、はい、まあちょっとね、まあ、この中は撮れないんで、さすがに、皆さん、あの次のシーンでホクホクになって帰ってきますわ。はい、はい、そんじゃ行ってきます。気持ちよかった。よかった。いや、よかったよかった。ということで、はい、何がしたいんですか。飯でしょ。じゃあラーメン行きましょう。はい、何、お風呂48だね。お風呂48。うん、お風呂48って何。お風呂48だね。うん、これおばさんだけど。ダンスベスト2とかベストアルバム2個出して。ベストアルバム2個出てる。ベストアルバム。シングルもいっぱい出しといてのベストだから。じゃあこっちの壁もいいですか。真ん中の子だけ可愛くない？確かに。ここ可愛いね。ね、なんだろう、名前なんだろう。クリ。D か。え、絶対、いやもう。T。え、一強だろ。これ。セントセンター。この子一強だろ。え、センターじゃないの？センターはこの金色。金色、サオミンだ、サオミン、サオミン、サオミン。ちょっとメンバー覚えよっか、さすがに。でも推しみんなもう固まっちゃうじゃないですか、うん、みんなの黄色でしょ、うん、黄色、うん、さあ、ということで我々は今野毛にやってまいりました。桜木町、はい、桜木町ですね。で、大悟くんにね、ちょっと食べさせたいラーメンがあって、はい、ナギって知ってますか。ラーメンナギっていう有名です、ね、煮干しラーメンのお店なんですけど、はい、僕たちはね、初めて親方に連れてってもらいまして、ゴールデン街の、はい、すごい好きなラーメン屋さんでして、なんて横浜にお店を出しまして、最近いつできた、まあ、お店出したっていうか、なんていうんだろう、まあ、提携というか、ナギっていう店名じゃないんだけど、あ、出てまして、ナギ、はいはい、のラーメンが食べれるんで、食べに行きましょうか。じゃ行きましょうか。本当にすごいんだから、届きました。これがナギの煮干しラーメン。僕が塩で、大悟は醤油でね、はい、ちょっといっちゃってください。いやー、これ最高や。初めて食った時感動したよね、これ。うまっ。やばいっしょ。めっちゃ煮干し。麺もね。太いわ。ちょっと
止めなんだよね。やばいっしょ、これ岡崎じゃ食えないっしょ。めっちゃもちもち。いや僕もね、毎回来たら食べてるんですよ。ワンタンみたいな、ドゥルンってか、ドゥルンって。うまっ。よかった、よかったです。ちょっと僕もいただきますよ。あーうまっ、あーうまっ。これだよ、これ。サウナ後のこれやばいね。この一旦麺マジっすね。うん。あー食った。うますぎる、うますぎるって。あれはじゃあ分かった、犯罪。いやー、じゃあ大悟くんあれですよね、もう一個行きたいとこあるんですよね。はい、あのマジで間髪入れずに行かないとクンクなっちゃうから行きましょう。どこに行きたいんでしたっけ。愛知県にない蒙古タンメンに行きたいです。行きましょう、行きましょう。中本、じゃあアカンパニーしてもらっていいですか。アカンパニーオン、一人さん横浜西口支店へ。はい、というわけで一人さん横浜西口支店。一人さん近いけどね。こっちこっちこっち。着きましたね、すごい並んでるよ。まあこんなもんなんですよ、うん、休憩中に食いに行けないのよ。あ、こんだけ並んでる。そう、だから時間ずらして頑張って我慢して食うか諦めて一覧行くかみたいな。もう2択しかない、うん、じゃあ並びますか。1時間ぐらい並びそうだね。腹パンパンなんですけど食えるかね、微妙なんだよね。ちょっと時間が経っちゃったよ、だいぶ。いや、じゃあグラノコする。じゃあちょっと交代交代でジャグラー打つか。交代交代でジャグラー打つか。交代交代で1000円ずつチャレンジするか。なるほどね。当たったやつがおごる。当たったやつがおごる。面白そうだな。スーパーソフトクラブ Z はジャグラー強いの。111台入ってて、で下皿が小賢しい豆してて、小賢しい、あのなんかカバーをつけてるの、パンパンにできるようにして箱を打ちさせるっていう小賢しいことしてんだけど、まあその分じゃあ設定入れてるよっていうアピールをしてる店。褒めてんのかけなしてんのかどっちなの。いや、いいのよ。ちゃんと力入れてるのは分かるから、うん、で力入れてるってだけ言えばいいの。いや、小賢しいよ。じゃあすいません、先方行ってきます。こっちの方はやっぱ鼻ないんですかね。鼻は、ポパイ。あ、鼻強い店もあるんだ。鼻はポパイです。あ、向こうにあった EX 店もなんかだいぶアニメ半径強そうな。そう、あそこはもうマドッカがクソ強くて。そうですね。あとリラックマも売ってたしね。リラックマ、リラックマ、リラックマなんだ。リラックマっていう台が1台だけあって。俺飯のこととか全然喋れないけど、パチ屋のことは全部喋れる。横浜のパチ屋、そこは強いんだ。そう、そこだけ、うん、そこは任せてほしいわ。早く帰ってこないから打ちたいな。あ、帰ってきた。負けた。じゃあ行ってきます。ごちそうさまです。ごちそうさまでしたと。店内撮影禁止なんで、はい、撮れなかったんですけれども。大悟くんどうでした。いや、カップ麺より旨味がやっぱすごかったですね。美味しかったですね。北極食べた。北極食った。食べきれた。ああすごいね。そもそも今日こんなスパンで2杯目なのに。ちょっとやばいわ、胃が多分どっかでドロップアウトするから。うん、ちょっとせっかく横浜駅来たんで、うん、ちょ、俺からのお願いなんだけど、ビブレ行こう。あ、ビブレ。さすがにでもビブレ行かないと、横浜来たなら。そうなの。うん、買い物しよう。さあ、ということで買い物を終え、我々は中華街にやってきました。北京ダックが食べたかったんです。初めて食べ、はい、食べよう。何それ、豚モツか。うん、うまっ。うまい。あ、こんなもん一つだ。
イメージと違う。うまっ。うん。あんなの一つ当たっちゃった。いいな。うまっ。もう一個これいけ。じゃあもう一個北京ダック行こうか。違うよ。もう一個。さあということで北京ダック2個目。いやもう残って2個だ。うまっ。うん。うまっ。あれあっちだ。下がってる。で俺の好きな北京ダック屋。三つ目。え、うん、一番。北京ダッカーじゃん。俺、うん、そうだよ。北京ダッカーだ。北京ダッカーだよ。あ、今多分みんなさ、6面なんでいないのって思ってるよね。例えば忘れてたけど、なんか起こしたんだよ、はい。起こしたんだけど、車でずっと寝てるから置いてきました。起こしたよね。起こしましたね。肩です。で一回ちょっと起きましたもん、ね。うん。ちゃんと起こしたよな。そう、こいつこれもあいつが悪いよね。お母さん一回起こしました状態だもんねこれ。ということで6面がいません。あ、あった俺の好きな北京ダック。ここが？ここ一番北京ダック美味しいから、食べ歩ける。ありがとうございます。これ見てください、ちょっとねレタス入ってんだな。ここは本当だ、違う。これ王朝、ここ一番うまいの。おいち町買ってきたら食べたいな。いいよ、買ってきたら。おお。ヤンキー万博。うまっ。違うんすか。うん、振ってみ。絶対一度食べない。振ってみ。レガー食えるか。やっぱここが一番うまい。うまっ。そんな違うか。うん、うん、めっちゃうまい。ここ何が違うの。皮とお肉だね。パリパリパリ感がすごい伝わってくる。ここは北京ダックの皮の本当パリパリなん。うん、本当にそこがやっぱここ王朝、王朝ここ一番うまいから。北京ダックを売りにしてる感じ、うん、ここ一番うまい。てごらんでかいっすね。間違いないんだから、デブがうまいって言ってんだから。うまっ。ほらね、さっきまでとレベル違うでしょ。鶏肉の味が全然違う。じゃあちょっとブラブラして、なんかね中華街にサウナができたんだよね。地元の俺が知らんけど大悟が知ってた。ちょっとそこに行きたいと思うんですけれども、なんだっけ、晴れ旅、晴れ旅、晴れ旅っていうサウナ。2時間で3000だよね。どういったそんぐらい。高っ。高くない？普通にさボってるよね。いやちょっとこれはぼったくりかどうか検証しないといけないわ。もしねそういうやばい商売してんなら、俺らみたいなやつをちゃんと言ってあげないと。いやそれ許せないよ、アコギな商売。ああ許せん、そんなやつ。なんでちょっとまた今日ラストサウナかな、これが。ちょっといいサウナに行ってきたいと思います。さあということで中華街をテクテク歩きまして到着です。すごいね、急に本当現れたね。本当にサウナ書いてあります。うん、横浜中華街で極上のサウナ。すごい、何これ、すごいね、船みたいじゃん、なんかレンガで水車みたいな。ねえ、ちょ行きましょうか。てかさ、6面どうする。2時間電話してあげる。一旦一回一旦電話してあげようか。すぐ起きちゃったな、こいつ。ということでちょっとね今ここの入り口だけ撮らせてもらえるということで、おしゃれですね、非常に。サウナってめっちゃかっこいいよ ね、ちょっとありですね。そうで、なんか今ねこのスタータードリンクっていうストロングショットっていうのこのサウナ前に飲むドリンクがあるらしい。だよこれ本当かな、効果があるから。本当かな、ちょっと検証しないといけないねこれは。僕が3なんだっけ、サンダーレモネード、はい、で僕がドライジンジャーエール。じゃあ乾杯。酸っぱい。
あ、すごい残ってる。でもうまいわ。生だ。あ、酸っぱ。ちょっとじゃあサウナ調査行きますか。そうですね。ありがとうございます。ありがとうございます。気持ちよかった。大学気持ちよかったね。よかったですね。よかったですね。すごいなんかいろんなところに頭使って考えられ、うん、常々考えられて、そうですね、素晴らしいサウナでしたね。何個ぐらい扇風機マジ10個ぐらいさ天井についてたよね。しかもそれもそれぞれ違うっすね。いやそうだね、プロペラがボートレースと一緒ですね。だから伸び方とかいろいろあったのよ、 あのプロペラには。いやマジで気持ちよかったわ。ちゃんとむっちゃいいサウナでしたわ。やっぱり我々みたいなお金ない目の人からすると2時間制で入ったんだけど、そうだよ、1時間で十分だったのよ。本当に人も落ち着いてるからさ。そうですね。そうでお風呂とかもないから90分のプランとか作ってくれたらありがてえなって思いましたね。それがあったね、うん、それがあったら一番ね、はい、なんかさ、すげえよかったんだけどさ、はい、ちょっと1時間損した気持ちになっちゃうよね。考えちゃうとまだ1時間あるしな。いやそうそうそう、考えなくていいんだけど、そんなことは決して。満足してるし、そう満足してるし、それがちょっとうってなるんだよな、まあ、だから一番いいのは宿泊とかで。いやそうだね、その方がいいかもね。いや浴槽とかがあればね1時間なんて余裕で潰せるんだけど、本当サウナと水風呂だけだったんだよね。そうです、ね、うん、てか水風呂やばかったね。あんな水風呂入ってる、ね、めっちゃくちゃ気持ちよかったね。漢方が入っててね、なんかみたいだったね。血行がそっちにされて、うん、キリッとしたなんか水風呂だったよね。いやすごいいいサウナだったマジで。まあちょっと当然損した気持ちになるとかあのまあ正直レビューなんでね。そうです、ね、言っちゃいましたけれども、普通に忖度なしにまた行くと思う。俺は行くと思う。絶対いいサウナだった。センス良かったっ、ね、いやそうだね。いやってことで、あの6面から連絡が来てない、はい、いやマジでまだ車の中で寝てんのあいつ。なんでこんなに団体行動できないのずっとこんな感じですか。いやいやこんな感じじゃないよ全然。どんどんひどくなってる。ひどくなってるよ年々。ちょっと6面の話でちょっと忘れちゃってたけど、俺今ビール飲みたい。ああなるほど。うん、ちょっと忘れてた。いいわ6面どうでもいい。ちょビール探そう。ねえあのね、大学すいませんちょっと。泣きそうになってる。泣いてない？泣きそうになってました。俺泣いてない今。うますぎて。いやうま。うますぎ。なんか味覚変わったっすか？いやなんかね、なんか俺最近さ、はい、お酒飲みたいかもってちょっと思う時あるんだよね、あれボートレース生活の時に山岡で飲んだビール以降、はい、はいはいはい、もうお酒がお酒飲みたいなって思う時はなんかなんとなく増えてんだよね。やばいって。客観デブでさタバコスパスパ吸ってさお酒もめっちゃ飲むようになって、はい、ギャンブル依存症どうしようもないって。早死にモリモリの要素がうますぎる今さ俺さ、はい、これ買うときにさ年賀されたんだけどいやするねえ年賀するこれに。嬉しかったよ俺若く見えてめちゃくちゃ嬉しかったよよし行きますか。行きましょうか。じゃあ6面が、はい、果たしてまだ寝ているのか車にいるのか。まずそもそも、まずそもそもね、はい、これ見なかったときはマジだるいな。うんさすがにいると思うんだけど来た来た来てる。あいつ後ろの奥さんに助手席来てる快適に寝るためにねえ何なんあの生き物マジで助手席まで来たってことは一回起きてるやん。そうですね。なんで連絡せんのもうそんだけ眠かったじゃないですか。分かんないんだがどういうこと。誰か一人でも視聴者にそういう人いると思うんだよ。視聴者にはいると思いますこのロッピーで。こういうやつだよ。はい一人ぐらいいるかこんなやつおかしいだろ一回寝直してんだよこれ。みんなで遊びに来てる時に。そう確かにな遊びに来てんだもんな。そうだよ。なんならもてなす側やであいつちょっと起こすか。そうですね
はようございます。寝れました？寝れない。胸焼けが。胸焼け？あ、もう完全に食べ過ぎ。胸焼けで体調悪くなってます。こいつ？はい。みんながいなくなってどう思った？一回起きて移動したってことでしょ、助手席に。うん。あれ、みんないないってなってどうした？寝た。こんなやついる？こんなやついる？こんなやついる？本当に。まあ今、お腹も今いっぱいっちゃいっぱいというか、まあ普通ぐらいというか、まあ、そんなすぐには入らないかなぐらいですね、うん、今日二郎食いたいってずっと言ってたじゃん。そうですね、どっかで、うん、正直横浜はさ、ドライブして景色見たいとか、うん、そういう時間の潰し方が大悟が好きなら俺は結構無限に提案できるのよ、うん、ここ行こう行ったら綺麗だよとかさ、はいはい、あとはまあ買い物とかもね。買い物はどう？あんまお金今後使う予定あるんで、そんなに買い物いっぱいはできない。もう買い物する感じでもないもんね、今ね。で、大悟別に景色とかそんな興味ないもんね。な、お前そういうやつだもんね。え、そうでしょ？そうでしょ？そうっす。そうでしょ？はい。なんでその一回も否定しようとしたの？別にお前そうじゃん。全然興味ないわけじゃない。全然興味ないだろ。どんな人間だと思って。お前全然興味ないタイプだろ。全然じゃないですよ。本当に景色のためにどっか行こうとか思ったことある？景色のためだけはないんですね。でしょ？山登りやってみようかないですね。そういうことなんだ。別に、やっと見られたか別にドライブしてもさ、はい、あ、綺麗だなって終わりでしょ？そうですね。うん、いや、ってなると、どうやって時間を潰すかっていうのを今迷ってて、はい、そうですね。6面がもう、体調悪くこんなになっちゃってるんですよ、今。どうするってなって。で、まあ、2、3時間ぐらい時間潰せればってなると、パチンコしかない。2、3時間に時間潰すよ。横浜で？でもさ、俺さ、今さ、はい、お酒飲んじゃってるからさ、あんまホールに入るのは良くないかなと思っておりまして。ってなると、まあ、大悟一人で行くか、6面に案内をしてもらうしかないんだけど、いやもうこいつこんなんじゃん。はい、中華屋さん行けないですもんね。うん。そう。こんなんじゃ無理でしょ。うん。パチンコはできる。なんて？なんて？ん？いけるよ。お前パチンコはできんの？今の状態で？ピアノ。ピアだそうです。了解です。はい、お願いします。はい。こいつ何もできないのに。パチンコだけできるぞこいつ。今日の朝さ、うん、口がニンニク臭くて起きたって言ってるじゃん。それと全く一緒だから今。どういうこと？じゃあパチンコはできない？ん？パチンコはできない。今体調は？悪いよ。悪いよね。こんなんじゃパチンコできなくない？パチンコできるって言ってんじゃん。切れんなよ。しつけえな。怒った。連れてってあげてください。行きましょう。怖いんで。グスキンクラ。まあ、1、2時間なんで1万円っす。足りる？いっぱいあるからさ。いっぱいある？あ、そっか。え？20キットで足りる？20キットで足りる？キットに。いっぱいあるからさ。本当だ。キッザニア持ちだ。こうやって言ってよ。わかりました。キッザニアまた借ります。じゃあ行きますか。じゃあということで、暇も潰せたんでね、はい、今から豚干し行きますよ、大悟くん。もう豚干しは怖えから撮影許可は取らん。怖え、俺怖え、豚干し。別に優しいんだよ、普段優しいんだけど、おしゃべりしてる人とか、あの調子乗って大盛り頼んだ人とかを叱っているところを私よく見ましたので、はい、写真でね、はい、皆さんに伝えて後で感想喋りましょう。ということで、こちらこれ、全然わかんないでしょ。ここ豚干しね、はい、変だ。行きましょうか、大学。ということで、ごちそうさまでしたと。いや
うまかった。めっちゃうまかった。めっちゃうまいやろ。汁なしめっちゃうまい。めっちゃうまいよな。あとチャーシューめっちゃうまい。今日神豚でしたね。俺も地元に帰ってきた時いつも食べたくなる味なんですよ。汁なしにしてよかったっす。いやよかった。うまかったっ。あよかった。大悟が喜んでくれてよかったわ。めっちゃうまかった。あよかった。一口目がやばかった。あ、6名はもう死にました。あのまま、はい、あのまま死にましたんで、はい、もう帰りました。はい、ということでまあ終了ですね。そうですね。はい、ごちそうさまでした。いや腹パン。めっちゃオール運転してる。初めて見た。やば。ちょ、だいぶ危ないからあんま近づかないな。一桁ナンバーだ。どっちが悪いんだこれ。前が遅いのか。プリウスが入れないようにしてたんですよ。逃げた。追っかけてった。あ、事件起きるぞ。事件起きるぞ。降りるんじゃない？降りるんじゃない？あ、もっと見たい。初めて見た。やば。で、俺も初めてよ。何あれ？すごくない？あれ。びっくりした。あんなぐねぐね走ってたから。え、ちょっと、え、大悟、はい、こんな街じゃないんだって。お、僕横浜市から事件3件見てますよ。お前薄いとこ引きすぎなんだって。本当にこんな街じゃないんだって。生まれて初めて見た煽り運転横浜ですよ僕。いや、ちょっとあれすごかったね。少しでもカメラに収めるってちょっと面白かったね。ちょ、この動画バズるんじゃない？煽り運転のタイトルにしようか。あれ帰ってきた。あ、帰ってきた。いや、やり終わったのかな。ようあんなトラックに喧嘩売れるよね。え、怖くて。湘南ナンバー大悟が横浜危ない場所だと思っちゃったよ。ねえ、しっかりしてくれよ神奈川県の人たち。ねえ、マジで本当にさ、やっぱり事故起きやすいんだな。しっかりしてくれよ。あんなんひどいやろ。でさ、ちょっとこの感じで行かせてもらうけどさ、これ今日2日目やん。土材がないらしいんだけどさ、俺ちょっと外してたからさ、他に用あって。何してたの？うん、君たち。まあラーメン食って、うん、パチンコしただけ。うん、横浜にいる人だった。大悟良かったの？もう別に楽しかったんで。まあ、強いて言うなら負けたことぐらいです。嫌なことよくなかったな。こんな感じなんだ。まあ、時間的にもそんなにスカイスパも考えたんすけど、ちょっと時間かかって帰ってくるのとか、入る時間考えたら、うん、ってなって。そうじゃないだろ。え、お前パチンコしたかっただろ。お前カッコつけんなよ。なあ、そのさ、天秤取りましたみたいな、みんな気づいてるから。そうなんだ。みんなバレてる。バレてるから。2日目の素材これで終わりですね。さあ、ということで現在の時刻は23時47分ですね。もう岡崎までは残り2キロ。てかもう岡崎市か。いや楽しかったな横浜。うん、楽しかった。一瞬でしたね。一瞬でしたね。急に岡崎に着いてると思うんですけど、爽やかを食べて帰りました。静岡。いや、やっぱ静岡は最高だね。ちょっとやっぱ横浜はやっぱ治安が悪かったな、すごい。いやもう本当、うん、想像通りでしたね。ラーメンしか食ってないよね。ラーメン食ってサウナ別に入ってるとこ撮れんからさ。まあそうですね。ラーメン食ってサウナの感想を言ってるお兄さんたちの動画、これマジでホームビデオみたいな。神奈川県いいところなんでね、皆さんぜひお越しください。はい、まあ今日は ここら辺で終了ですかね。そうですね。岡崎にも着きましたんで、はい、ということで皆さんね、こういう動画も楽しんでくれたらぜひいいねとチャンネル登録と、あと広告は全部クリックしてください。よろしくお願いします。お願いします。よし、じゃあ終わり。あざした。さよなら。
あずちゃん。お。どこ。お。お。え。あ、いたいた。あ、いた。こんにちは。はじめまして。矢野です。ん？もうあそこ行けないって。もうあそこ行けないって。恥ずかしがり屋か？あ、でもなんかちょっと諦めついてきたんじゃない？うん、かわいい、ちっちゃい。